渡りにくいんだ。飛び上がってんや。よっしゃ、みんな本気出していいんじゃないかってね、声でいきましょう。タイミング合わせてね。よっしゃ、行きましょう。前こきせーの。上の方から出ます。はい、オッケー、ストップ。じゃあ練習入って。パドル立てる。オッケー、戻って前こぎせーの。はい、捕まって。はい、右寄って。やばいなこれ。はい、戻って。やっぱり無駄な気無駄に胸が熱い。前こぎせーの。はい、オッケー。じゃあ頑張ってこぎましょうね。誰か一人でもビビるとバランスが悪くなります。はい、前こぎせーの。はい、ストップ。はい、行きます。前こぎせーの。おっしゃ、ストップ。気合い入れていきましょう。みんなパドル上げていくぞ。イエイイエイイエイ。はい、前こぎせーの。はい、ストップ。うわー。はい、行きます。前こぎせーの。はい、みんな入って。はい、みんな戻って。はい、前こぎせーの。頑張って頑張って。もっともっと。はい、いや、一人楽しみやったからね。俺らも楽しみだから。はい、行きます。前こぎせーの。すごいじゃん。パドル上げて。ナイス。最高やね。よかったよかった。
バリ食堂から腹が止まらない待たされて待たされて、あ、そうなんですか。時間がねえよっつってね、危なかった。すごいスリリングな位置でした。カツ丼食ってきた。ミニでよかった。すごいっすよね。あれ大盛りを頼むとえらい目に遭います。やばいっすよ。6号って書いてあったらどうなの。6.5。前こぎせーの。はい、OK です。はい、前こぎせーの。はい、OK です。じゃあ次のみんなに立ちこぎでしてみませんか。おお。前こぎ。前こぎせーの。あれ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 マジでごめんなさい。無理やろ、これは無理やろ。すげえ。逃げるに立ってる。うわ、無理無理、ごめんなさい。乗りました。お、すげえ。はい、行きます。前こぎせーの。お、すげえ、でけえ。はい、前こぎせーの。こんな距離、しもた。ライブアプリ入れてくれやった。ライブアプリやつになろうか。ライブアプリ。ライブの。あ、今やってます。そう、あれ入れとったらどこ下ってきたか全部記録残ったのにな。すっかり忘れとったぜ。どこ下ったか、地図でセーフだった。いやー。はい、カメラポーズ上見て、イエーイ。おー、すげえ。はい、行きます。前こぎせーの。前も激しそうだった。すげえ、回転してる。OK、じゃあ左の人、後ろこぎ、右の人、前こぎ、用意スタート。すげえすげえ。じゃあ左の人、後ろこぎ、右の人、前こぎ、用意スタート。すげえすげえ。目が回った。目が回った。前こぎせーの。早い早い。すげえすげえ。
はい、オッケー。水が半端ないしね、これね。来た。負けるなー。やられたらやる。できん。平和に行きましょう。はい、前こぎせーの。はい、OK です。ね、流れがめっちゃ複雑。もう狭い岩盤の谷に水流れてるんで、めっちゃ深いです。はい、捕まって。気持ちいい。鼻入った鼻や。まぶたカーンって。行きたかった今。橋っていう渓谷の入り口になってきます。これ何キロぐらいでした？もうね、だいぶゴール近くぐらいでした。もう6キロぐらいは下ってきた。6キロぐらい下ってきた。あの上は平和そうです。はい、前こぎて。はい、受けね。おいでー。飛び込んでこっちにもおる。どうされおさんでもこけそうやで。せーの、よいしょ。ちょっとライジャケ緩いね。上がれるか。ありがとう。